どうもこんにちは、今回はですね薪ストーブを使ってみたいなと思います。いつもね焚き火台を使ってまして、なかなかね薪ストーブ使うことないんですけども、よく来るですねここ小鳥の森キャンプ場では500円でレンタルすることができます。なので、今日はですね薪ストーブを使って、遊んでみようかなと思います。これは置いとって、よし、じゃあみんな焚き火拾いに行きましょう。焚き火ってあのね、木がいっぱい落ちとるから木を拾いましょう。こっちこっち。こっちがお腹痛くなって赤ちゃんの映像大丈夫大丈夫、結婚戦で生まれんからね。これそういうのも拾おうか。 こっち側にも行ってみる。うん、めっちゃ遠くに。こっちなんか、あ、そういうのいいかもね。あ、こういうのもいいね。これ何も持っていこう。それ持っていこう。よし、この辺から取っていこうか。ちょっと取ってくれますね。これ広げてください。これなんだっけ。シート。シート、何のシートでしょうか。焚き火のシート。はい、正解。じゃあそれをこの広いところでやろうか。その辺に車も燃えたら入れて。よし、できた。できた？これを持っていきましょう。これ。これ？うん、持っていける？重たいかな？いや、で、持っていけるよ。持っていける？シートの上に置いてくれるかな？うん。よし。真ん中らへん。はい。じゃあ今度は。一斉どうで。よいしょ。今度持ちといた。待って。じゃあこれ何？これストーブ。開けてみて。いいよ。ここ開けて。いいよ。見て、なんか。すごい。すごいよ、これ。でくように。おじいちゃん、いつもこれで食べたら。すごい、すごい。あ、高い。すごい。ママのシーン。はい、これが薪ストーブで、ここが薪を入れるところ、こっからね。で、ここが空気口、空気を入れたりするところ。で、この上が一応開くようになってます。これは鉄だね。よし。これ、これちっちゃいので、こっちが大きいの。お、これ白いご飯だ。すごい。じゃあ今日はこれでちょっとね、料理をしたりとか、焚き火をしたりとかしてみようと思います。ストーブ代わりになるからね、これは。ストーブ？今日はこれで遊んでみましょう。消えてないよ、まだ。消えたよ。消えてない。あ、まだまだじゃん。嘘ついてる。焚き火大成功。ちょっとタッチしてから置きに行きなさい。父ちゃん、ダンスモールって知っとる？ダンスモール？うん。スターウォーズの敵よ。
父ちゃん、今空気を入れとる。うん、今空気も入れたし、薪をもうちょっと入れなきゃいけないからね。火力も大丈夫そうですね。大丈夫。はい。あ、ちょっと火が弱いな。よし、できました。開けていい？白いご飯が溶けちゃった。すごい、持ち替えちゃう。よいしょ。じゃあそっち行くよ。はい。よし、できました。 OK よ、食べていいよ。これならいいやろ。うん。ということでですね、薪ストーブ、しっかり遊んできましたけども、なんとかね、料理もすることができました。料理もすることができて、薪ストーブなんでね、煙がこっちに来ないっていう利点はすごく感じることができました。ただね、やっぱり大きいんで、車の中にね、これを持って運ぶかっていうと、ちょっとね、僕はあんまりかなという感じがします。なので、こういうふうにレンタルできるっていうのはね、すごく嬉しいなという感じでした。はい、じゃあそういうことで今回は薪ストーブで遊んでみました。それでは。